気持ちいいわね。あ、そっちの方少し深くなってるから気をつけて。大丈夫。どこ見てるの？人が困ってるのに。ごめんごめん。お、富樫くんのエッチ。やめろよ。富樫くんのエッチ。やめろよ。エッチ。あ、やめて。あ、やめて。やめて。やっと戻ってきたか。その手に持ってるのは何だ？ハイリヒ・バッサー。急にごめんね。どうしたんだ？話って何だ？恥ずかしいから一回しか言わないよ。私、トガシ君のことが…ことが？わかったから。やっと戻ってきたようですね、ダークフレイムマスター。なあ、お前は誰だ？なんで入部したかって？ごめん、どうしても気になって。そんなに昼寝に興味あったのかな、なんて。知りたい。それはね、誰かさんは鈍いからだよ。いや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 、待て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 。ユウタ、ユウタ、ユウタ。ちょ、お前何やってるんだ。ねえ、契約、ユウタ、契約を。さすがにこれが夢だということは自分でも気づいている。でもこんな夢見ちゃうってことは、どこかで期待しているのかもしれない。つまり、その…え？やっぱりか。何をなされているのでしょう。邪王神眼の力によりゼロ G 磁場を発生。すでにこの部屋の重力は我が一家に終わる。ユウタ、大丈夫？ちょっと何今の音。緊急事態発生！ゆっ、お前は緊急。いい加減にしろ！お、コスプレの衣装も貸してくれるみたい。そうだな、立夏のコスプレ。ほうほうほう、痛いの止めて。寂しいと死んじゃう。オイルの様、長々しい差別だい。ごめんなさい神様、僕は今本人の横で不埒なことを考えました。頭の中でやったら何考えてもええんやで。あのままでどうする。ついに爆誕、我が分身よ。あなたのお子様でございますよ。名前はどうするのよ。強い子に育つよう願いを込めて、バハムート。やべえ、ちょっとかっこいいと思っちゃったけど、ダメだろこれ。なんで自分の子にドラゴン的名前をつけるかな。達也とか龍馬とか普通にいくらでもあるディス。いや、もう少し普通の。じゃあユウタとリッカから一文字ずつ取って、うんうん、ユグドラシル・ラグナロク。すげえかっこいい。ま、そういうのも悪くないか。